嬉しいニュースが2つあります。おお、1つ目はトップパートナーが1つ新たに我々のパートナーです。そして2つ目、これは一部報道にもありましたけど、ソンユ、ただビザの問題、日本への滞在、日本で働くこと、そういった書類が終わってませんので、残念ながら今日ここにはいませんけども、残りシーズンここにいるスタッフ、選手、そして皆さんと一緒にソンユンも含めてですね、戦っていきたいと思ってます。